いよいよ今夜のクライマックスを迎えようとしています。第28回赤川花火大会のテーマは誇り、心揺さぶる感動花火。今一番大切な人がそばにいらっしゃることでしょう。家族、恋人、友人との絆、そしてこのふるさととの絆をより一層深め、思い出の1ページに加えていただけたら、いつまでもいつまでも心の中に残る花火大会を目指して、モーメント・オブ・ミラクル、大切なあなたへ、エンディングのスタートです。あ、これかい、3人かな。ドアの閉まる音、カレンダーの印、部屋から聞こえる君の鳴き声、逃げることの方が怖い時には夢を追い続けてきた。努力が報われず不安になって珍しく僕に当たったりして、ここで諦めたら今まで自分がかわいそうだと君は泣いた。夢を君へ思い出してつまずいたら
スマホの中も心の中もありがとうございます。今夜の花火でいっぱいです。最高の花火をこの夜空に飾ってくれた花火師の皆さんにどうぞ今日一番の盛大な拍手をお送りください。大会運営にあたりご支援とご協力、そして拍手募金にご協力をいただきました皆様、本当にありがとうございました。第28回赤川花火大会誇り心揺さぶる感動花火は以上をもちまして全て終了いたしました。また来年8月17日土曜日第29回赤川花火大会でお会いしましょう。これはね、決定でしょ。これは決定でしょ。これは決定でしょ。はい。